こんばんは、タイガーマスクです。おや、今日のタイガーマスク、今日もめちゃめちゃ暑い中発信していますねってお思いのあなた、暑いのに本当にスーツも着ていて頑張っていますねってお思いのあなた、正解でございます。正解です。正解でした。はい、こんばんは、タイガーマスクです。はい、今日はですね、何について発信していきたいかと言いますと、今あるものを捨てる勇気について発信していきたいかと思います。今あるものを捨てる勇気とは何かと言いますと、今皆さんがスマホでついついやってしまうゲームとかテレビゲームとか、飲み会に行ってしまったり、ついつい行かなくてもいいのについついつい周りに誘われたり、自分が行きたくてついついやってしまうことってありますよね。それをやってしまうと、絶対にやるなっていうわけではないんですけども、それをやることによって、絶対に成功させたい、絶対に成功したいっていうことが、だんだん遠ざかってしまうんですね。僕は絶対に月3000万稼ぎたいんだって思っていても、飲み会に行ったり、友達に誘われて遊びに行ったりね、もう本当にね、彼女とね、デートをしてしまっていては、成功したいって思っていても、その時間が削られてしまってできなくなるんですね。彼女はめちゃめちゃ可愛い。だけども彼女という時間、彼女と一緒に接する時間もいいんだけども、その時間をビジネスで成功させるためには、動画撮ろう、YouTube しようっていう時間が一番大事かと思いますね。絶対にこの時間が大事なんだ。絶対にこの時間が大事なんだ。その時間で本当に大事なのっていうことを自分でも振り返ってみて、今本当にスマホでついついゲームをしてしまう。飲み会行ってしまう。本当に飲み会行かなくちゃいけないの？本当にスマホゲームしなくちゃいけないの？って考えてみたら、いや、違う。今はビジネスをしなくちゃいけないんだ。今はこれをしなくちゃいけないんだ。これよりもこっちなんだっていうことを自分で考えて意識することが大事なんですね。どうでもいいって言ったらあれですけども、しなくてもいいことにばっかり時間かけていると、本当にしなくてはいけないこと、本当にしなくてはいけない YouTube で動画を撮ったりしなくちゃいけない時間がなくなってしまうんですね。遊んでばっかりいる時間ばっかり増えていくと、本当にね、成功したいんだって思っていても、成功にはだんだん遠ざかっていくと思うんですね。僕は絶対に有名になりたいとか、僕は絶対にものすごく稼げるようになりたいとかって思っていても、行動しなくちゃいけないということは、やめなければいけないこと、捨てなければいけないものをしっかりと捨てないとダメなんですね。彼女と別れろっていうことはありませんけども、彼女と一緒にいる時間をちょっとね、考えてみたり、ちょっとね、その時間をビジネスで成功させるにはどうしたらいいのかっていう時間を重視した方がいいかなと思いますね。やっぱりね、彼女にいろいろと言われたり、もう本当にね、癒されたいっていう時間も大事なんですけども、そればっかりに時間を費やしていてはビジネスは成功できないんじゃないかなっていうことについて話してるわけですね。他にも飲み会に行って友達に誘われたからとか、自分が飲みたいからってね、ついつい行ってしまうんだけども、行ってもいい、絶対に行くなっていうわけではないんだけども、行くことによってその時間がビジネスで絶対に成功させたいっていう時間が削られていくよって言うんですね。ビジネスで成功させたい。じゃあ飲み会に行くなっていうほど、とにかく今日も明日もどんなことがあっても動画を撮った方がいいよっていうことなんですね。そりゃね、一日ぐらい休んだっていいじゃないかっていう人もいるかもしれない。でも一日ぐらいじゃないですね。毎日継続してやっていくことによって、ものすごく後から本当にね、今は小さいかもしれない、だんだん大きなものを得ることになりますからね。初めはね、ちょっとずつと言って、小さな努力でね、それがね、その積み重ねでね、だんだん大きくなっていくんですね。初めから大きなものを得ようとしてもダメなんですけども、少しずつ頑張って前向きに頑張っていけば、いつか絶対に成功するんですよね。
まずはやっぱりね、成功するためには行動しなくちゃいけないんですね。だから、なんかね、ついついゲームに走ったり、パチンコに行ったり、飲み会に行ったり、競馬に行ったり、いろいろありますよね。宝くじやってみようとかってありますけども、一切そういうことをしないで、気にせずに、ひたすらビジネスで成功させるためにはどうしたらいいのかっていうことを考えたり、それに対してのことばっかりを続けてやっていくことが大事かと思いますね。うん。やっぱりね、成功させたいですからね、絶対に月3000万稼ぎたいって思っていて、稼がないと、もう自分としては本当にね、なんであんなことを言ったんだろうっていうことになりますから、成功させるためには、やめないといけないことがいっぱいあります。だからそのやめないといけないことをしっかりとやめて、これだと思うことをひたすらやっていくことが大事かと思います。今日はですね、簡単でありますけども、この辺にしたいと思います。最後まで聞いていただいてありがとうございました。タイガーマスクでした。